皆様こんにちは。FX トレーダーのセアヘナです。今回の動画で以前私が教えてた動画でやったことあるんですけれども、 WM 手法に関してもう少しね喋っていきたいと思います。一番簡単に取れる WM っていうのがあるんですよね。実はどんな感じなのかっていうと、簡単に絵描いていきますとこういうところです。本当に一番成功率の高い方なんですね。例えば普通にこういう上昇のアップスイングがあって、じゃあ今度戻りが来たらね、継続を買いたいなっていうのがよく見られる N ですよね。この中での WM をやるっていうことですね。どういうことかというと、クリアな上昇スイングがあってね、押し目がないクリアなスイングがあって、これが修正波が下がってくるときにこういう動きをするということですね。こういう N で下がって3波で下がってくるということは、はっきり言ってこういうダブルを作ったわけなんですよね。こういうダブルを作ったわけですね。ここが元々のスイングなんですよね。でスイングでここがダブルを作って N を作って ABC を作って下がってきてる。でここが何らかのサポートがあって、ここからフィボナッチの 61.8 であったりとかいろいろあるんですけど、ここからおそらくスイングが継続上がっていく可能性が高いっていうところですね。でこういうダブルが一番取りやすいダブルですね。なぜかというと、もともとスイングがあっての修正が来た後からのやつですよね。でここもともと買い目線だから修正が来て、ここももちろん上がりやすくなるんですね。買い目線ですね。61.8 から上がっていく確率ね 80% であったりとかするわけなんですね。だからこういうのが一番成功率の高いダブルになるわけなんですね。ハーモニックになるんですけれども、こういう形ばっかり見つけてやればいいんですよね。で、例えば今日1個ね、ポンドノックっていうトレードがあったんですけれども、これが WM 手法なんですね。じゃあ、ちょっとどういうふうにエントリーしたのかチャートを見ていきましょう。例えば、こういうことですね。さっき言ったのにもともとクリアなスイングがあって、こういうダブルを作ってきてるわけですね。これは綺麗なダブルですね。で、下がってきて1個陽線で上がってきたけど、まだ下がってきた綺麗なダブルになりますね。これをラインチャートにしてみますと、綺麗ダブルですね。これがダブルのネックになってますよというところですね。で、こういう時はもうね、このネックを狙っちゃって全然いいと思うんですね。綺麗なスイングがあるし、で、私エントリーするときは必ず前日の高値を1個ね、更新させる方がいいんですね。で、ここでチャンスがない時もあるんですね。あまりに大きくね、更新しちゃったりとか、なんていうかな。もう一発で上がっていっちゃったりとかね、する場合もあるんですけれども、今回のケースをきれいにここ高値更新してますよね。更新した後にすぐ、このローソク足が確定したら、1日1回見るだけでも全然いけるわけなんですね。これが確定すれば、やっと今度1時間に落として見ればいいんですね。今ちょっとね、ピボット入れてるんですけれども、私よくピボットも使いますので、ここ見てみてください。前日の高値を更新して、押し目が綺麗に入ってきてるんですね。MACD も買い目線にあるんだよ。全部買い目線にあるんで、で、この前の日の初め値のどこまで下がってきてますよね。高値を更新してから下がってきます。もう全然この辺りからカウンタートレインラインブレイクからカウンタートレインラインブレイクね、こういうカウンタートレインラインこういうカウンタートレインラインブレイクからでエントリーでもいいし、次の日のピボットがもうすぐ出てくるんで、それを見て考えてみてもピボットの上になってからでも全然いいと思うんですね。こういうふうに見て、新しいスイングできましたね。ここ、小さいスイングできましたよね。小さい、この1時間での一波ができてるわけですね。また、MACD も改造、この辺りからエントリー、全然考えちゃっていいと思うんですね。はい。ちょっとこういうどこから、例えばこの初めね、
ブレイクしてきたから、この始め値をエントリーポイントとして考えて、ピボットの上にこうね、乗っかってきてるんで、じゃあここをゴールとして設定して、ね、損切りは基本的に、ここ見て、サポートの下に入れないといいですね。ここを見てると、こういったサポート、このダブルボトムが見えてて、ブレイクしてこうしてきてるんですね。こういうとこからでも全然いいし、だから必ずこういうサポートの下に入れるっていうことですね。下に入れるっていうことですね。こういうふうに、ブレイクしてから、ここに戻ってこればエントリーっていうことですね。戻ってこない時ももちろんあるわけなんですね。こう見て、もし、今のこのインジケーターは何なのかというと、ATR ストップでインジケーターですね。この一応買いの場合はこの下に入れた方が安全だよっていうことですね。ちょっとそこまで入れると絶対に取れないので、だからここがサポートラインだから、それより随分下だから、いいでしょっていう感じですね。はい。ここでかかりましたね。はい。かかりましたね。このまま見て、ね。ちょっとね、時間かかったみたいんですけど、これでゴールしましたよっていうとこですね。これ1時間ですね。はい。こういうふうに前日の高値を更新してから、ピボットのどこで止まってプライスアクションを起きて上の方にブレイク、こうね、カウンタートレインラインブレイクしてからでも全然、エントリー可能なんですよっていうことですね。で、実は私がエントリーしたどこは、私は少しね、早めにする時があるんです。私のエントリーしたどこは、ここの前日の高値をブレイクして戻ってきたどこですね。このラインに戻ってきたどこ、実はここからエントリーしてますね。全然それでも OK です。前日の高値を更新してからですね。なぜかというと、私この辺り寝てるから見れないんですよね、基本的に。この辺りはほとんど寝てるんですよね。この辺り寝てるから、日本の時間とかだと全然ね、見れる時間帯だと思うし、後から入るチャンスいくらでもあったと思うし、これ、寝てる時間じゃないね。そうだね。この辺りは全然寝てますね。だから、日足の確定がここなんで、これは多分朝方だと思うんですよね。で、こう下がってきて、この日足が変わるときは、この辺りは全然寝てるとこだと思うんですよね。だから12時だから、5時だから8時、この辺りから寝るんですよね。この辺りも全部寝てるとこなんですよね。見れないんですけれども、だから私は入るときに高値を更新を確認してから、こういうあたりにペンディングオーダー入れて入ったりとかするわけなんですね。更新を確認して、見れない時もあるんで、だからそういうトレードはできないわけですね。見れなかったらできなかったりとかするわけなんですよね。で、もし見れる場合は、日本の時間で、このあたりは全部日本の時間で動いてるんで、日本はすごいトレードに適してるんですよね。時間帯から見るとね。こういうところから入ってトレードができるんだよということですね。はい。一応こういうふうに、1個前の動画で隠れたダブルトップ、WM の見つけ方をやったと思うんで、そこからなぜここがダブルトップなのかっていうのを、このダブルトップはそうじゃないんですよね。普通のダブルトップですね。だから WM 手法ですね。一応こういう風にトレードしてますよっていうとこですね。はい。参考になるかどうかわかりませんけど、はい。ご参考程度でお願いいたします。ありがとうございました。